自己紹介並びに開幕に向けてのコメントをお願いいたします。ジュナイさんからお願いいたします。はい、本日はお集まりいただき誠にありがとうございます。夏組リーダースメラギ転売役の陣内翔です。本当にですね、春夏公演が終わってから、で春組の単独公演が決まり、夏組の単独公演が発表されてから今日に至るまで本当に楽しみで仕方なかったですし、でもいざこう初日を前にして多少の緊張と、でもそれを超えるワクワク楽しみと、それを一緒に超えれるここの絆を感じている最中でございます。M1 と言われるあのナンバーに、物語はバトンをつなぐっていう歌詞があるんですけれども、それの通りに、まあ、春組単独公演からバトンをつないで、僕たちもシーンシーン一セリフ一セリフでしっかりバトンをつないで秋組単独につなげれるようにしっかり役目を全うしようと思いますので、何卒応援していただければ幸いに思います。本日はありがとうございました。ありがとうございます。宮崎さんお願いいたします。はい、ブリカワ雪役の宮崎優です。長いようであっという間だった稽古を終えて、なんか暗いトンネルをみんなで5人で手をつなぎながら、あの光が見えてくる方向に、あの一歩ずつ慎重にやっと抜けてきたなっていう感じがすごい今初日を前に感じております。ゆきくんらしく強く強く佇んで、夏組としてたくさん支えてもらうところは支えてもらって、最後まで仲間たちを信じ抜いて走り抜けたいと思います。どうぞ応援のほどよろしくお願いいたします。ありがとうございます。野口さんお願いいたします。はい、先坂僕役の野口純です。そうですね、春夏公演から約1年ぐらいですね、経ってこうやってまた夏組のみんなとお芝居ができることを本当に心から嬉しく思っています。たくさんの人にね、この夏組の絆を見せつけられたらなと思っています。よろしくお願いします。ありがとうございます。本田さんお願いいたします。はい、カラガミスミヤコ本田亮です。この公演、単独公演が決まってからずっとみんなで早くやりたいね、早くやりたいねって待ち焦がれた日々だったんで、この初日が来るっていう実感が本当になくって、明日本当に来るのかなって思いながら眠ったぐらいで、明日初日が来ますように来ますようにって眠ったんですけども、いざこう当日になってみて、さっきあのリーダーもおっしゃってましたけど、緊張と不安と楽しみといろんな気持ちが入り乱れてますが、誰も見たことのない夏組公演になるんじゃないかなと思っていますので、ぜひぜひ楽しんでいただけたらと思っております。ありがとうございます。はい、三好和成役の赤澤智です。そうですね、いよいよ、初日なんですけども、なんかこの夏組、まあ、今あの窓かもいますけど、夏組5人って前回からやってきて、改めて感じたのが、本当にその A3 のメンバーのように本人たちもすごく人間的に不器用な人が集まってこう5人で夏組やってるなってすごい改めて感じた稽古期間でした。でもその不器用さがあのうまくハマった時に、多分どこの組にも負けないというか、多分本当に夏のカンカン照りのようなパワーを発揮できる組だなって改めて思えたので、それを舞台上でみんなで爆発させたいなと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。では最後に佐藤さんお願いします。はい、おはようございます。イカレガモノカ役佐藤です。そうですね、稽古期間は僕だけ、あの皆さん満開ステージ A3 のカンパニーで元々知り合いだったところに急にポンと入って、最初不安なことも多くて、でも役どころ的になんかそれでもいいのかなって、一人でなんかポツッとしててもいいのかなと思ってたんですけど、あの稽古をするたびに毎度毎度皆さん本当に優しくて面白くて、なんか楽しい稽古現場になってて、劇場入りしてからもすごい楽しかったんですけど、もう今日が初日ということで、あとは56公演もう突っ走っていくだけだと思いますけど、なんかすごく寂しくなっちゃいそうだなと 今から思ってます。早い、だいぶ早い、まあ、あの東京公演やって地方もありますけど、最後まで皆さんと一緒に頑張っていけたらいいなと思います。よろしくお願いします。ありがとうございました。じゃあクロストークっぽくなるかな。あんって暑かったよね。暑かったそう、涼しい雨の夏と、うん、もう本当に真夏、どっちも稽古期間中に、うん、そうだね、
でもなんかすごいちょっと思ってたのが、うん、その稽古期間の最初の頃ってまだ夏も本番じゃなくて、うん、やっぱ稽古もやっててもなんか前までの夏組感出せないなって思ってお芝居してたのが、やっぱ暑さがだんだん本格的になっていくにつれて、うん、夏組のなんか空気感というのも前の前回のスプリング&サマーの時の、うん、うわこれ楽しかったなっていう時の空気感がだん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 その暑さとともに蘇ってきたなっていうのはありましたけども、うん、はい、以上ですか。あれ印象的なこと、暑かったって。夏だからね。なんかありましたドンってこれ印象的だったみたいな。印象的なんかあったかな。ちょっと20秒ぐらいもらっていいですか。でもなんか、まあ、濃密すぎていろんなことがあって、思ったより思ってるってすごい変な言い方なんですけど、うん、もっと乗り切れると思ったら結構、まあ、ダンスだったりお芝居だったりに、うん、5人で壁にぶつかっちゃったりっていうことがたくさんあったんで、その度に乗り越えられてこれたっていう感じじゃないですか。確かに。あとは日々課題が、ね、うん、稽古場に炊飯器がありました。そう、つまり同じ釜の飯をみんなで食べました、ね、はい、食べて稽古にみんなで交代でお米を買って、おかずを買ってきて、はい、楽しかった。僕たちはもう仲間と思っていますので、はい、あ別に、ね、はい、対戦相手だと思ってないっていう、僕たちはもう自分たちがライバルだと思ってますので、はい、でもすごいですよね、神戸でそうコレクションで、こっちでも同じコンテンツの、うん、しかもロングランで向こうも頑張ってくれてる、ね、で向こうもちょっと稽古場にこっちに来てくれたり、一緒の稽古場で稽古もしたりしたんで、はい、で本当に2つの場所で、うん、この A3、A ステをやれてることは本当にすごいことですし、なんか向こうも頑張ってほしいですし、こっちも負けないように頑張れたらなと思ってます、うん、はい、なんかチームごとに伝えたい色が違ったりとかするところですよね。夏組はやっぱり絆だったりとか、うん、確かにね、騒がしさだったりとかっていうのがすごい押されてるんじゃないかなって。なんか夏って騒がしいし、うん、うばーってイメージあるけど、楽曲的には切ない部分もある。夏の儚さというか、うん、部分もなんか全体的に入ってて、うん、セミみたいな感じかな、うん、セミみたいな感じ。セミじゃずっとこううるさいんだけど、うん、一週間でこうパタッと、ああなるほどなるほどなるほど、そこは花火とかそうね、花火でもいいみたいな、花火でもいいにしていただいて、花火です、花火です、はい、セミの話じゃなかったそうですね、僕も秋冬公演と春組単独は見に行ったんですけど、なんか本当にまあ稽古場で一緒っていうのもありますが、すごい元気、なんか個人がすごい立ってて、うるさい方々だったまあ冗談ですけど本当になんか僕結構人見知りで自分からあまり行けないんですけど、皆さんが結構、まあ、皆さんも人見知りって自分では言うんですけど、みんな来てくれて仲良くさせてもらってます。満開ステージ A3 サマー2019、ちょっと待って全然そっちがめちゃくちゃひどいよオフィシャルでしょ、決めといてよオフィシャルだったら何言えばいいの。じゃあサマー2019あ、サマー2019分かりました。2019ってこと、2019って違うでしょ。満開ステージ A3 サマー2019夏組最高とかいいんじゃないですか。あ、それじゃん、あるじゃん、お願いします夏組最高